次もっとゆっくり長く吸います。冬の浅草に息吹が響く。黒帯ワールド YouTube 公開収録 in 三つ星グローバル浅草店、沖縄豪獣流空手の八木昭人先生最終回、じっくりご覧ください。ダメだ。すごい。一般的には型の分解って言い方しますけど、沖縄ではどういうふうに言うんですか？沖縄では開催って言いますね。開催っていうんですね。開催って言います。はい。それをどうでしょうかね。まあこれ慣れてるでしょうか。ミシェルさんまたチャレンジ。はい。大丈夫かな？旅行できてね、まさか稽古。オッケー。はい。オッケー。はい。実はこれ触ってみてください。これ腕がこうやって。うわ。女性だけどやっぱそれね。すごいですね。まあじゃあどうだ。まあここでさばくんですけど、さっき言った腰落としてダメージを与えるもあるんですけど、まあ沖縄の空手はまあいわゆる目音 D って両手使いましょう。1、2じゃ遅いので、次も来るかもしれないので、一緒に入るっていう。ここで取るとかですね。ここで外してここで取るとか。もいいし、さばいてバンでもいいし、もしくは一緒に入るとか、何でもいいので、一緒になんか受けと攻撃を一緒にする。で、例えば柔道とか合気道はこう組んでるので、2人せめぎ合いなんですけど、やっぱ足を使って足が倒しきれないので、引き手と押すのと足ですね。空手も一緒で一緒に入るとか、3つ一緒ですね。入るのを受けるとかですね。なんか3つ手と足を一緒に使うようなのが開催の中にありますね。OK? Thank you. はい。ありがとうございました。非常にざっくりとした言い方をすると、やはりこの沖縄からっていうのは近距離、そうですね、接近戦でこう掴んだり、引っ張ったり崩したり、そうです、関節も多いですね。やっぱり今この結構一般的な空手のイメージ離れたところでついたり蹴ったりすると言いますけれども、中先生もね、はい、昔の空手っていうのは相手を捕まえて固定して動けなくしてついたり蹴ったりっていうふうにおっしゃってましたもんね。まあそれをやられてると。そうですね。近い距離で遠い前はもう逃げましょうっていう感じですもんね。おっしゃってましたね、それもね。はい。確かに確かに。せっかくねこんなにいらっしゃるので、ここからはですね、何言われるんだと。でもいつもですね、皆さん撮影をですね、こんな感じで西監督がじゃあなんかやってよみたいな感じですね。違う。あれやってよ。僕は常に直感を信じてるんですね。直感法です。はい、最後にですね、皆様からの質問タイム。はい。まあ質疑応答というかですね、別に武道や空手に関係なくても、はい、好きな食べ物は何ですかとか好きな色は何ですかとかでも全然いいのでね、じゃあタカさんもこちらに、タカさんに質問してもいいですよ。タカさんにね、はい、はい、お疲れ様です。先生さすがに、はい、じゃあいいですか、はい、もちろん僕でも黒帯ワールドの撮影の他の先生の撮影どうでしたかって、別にこれを言っちゃいけませんというのはありませんので、何か質問がある人どうぞ。This is like a question, any question and answer something. 大丈夫ですか？なんか体験はどうぞ伊藤先生。八木先生に質問なんですけど、はい、今日もいろんな人とできたいやってちょっとぶしつけなんですけれども、痛みというのはですよねさすがに気になるな。痛くやっぱバチンって打ってる時は痛いですよ。もう痛いですよね。殴られるってことは痛いですからね。痛いですよ。まあ動画の中でもね言ってました。痛いものは痛いよって言ってましたね、はい、痛みがなくなるわけではないんです、ね、そうですね。慣れるってことなんですかね。耐えられるという、耐えられないでも耐えられないからね。耐えられないですよね。めちゃくちゃ痛いですからね。ただ八木先生ね、ここの手首のこの骨を使うとか、ここの骨を使うとかいうのっていうのは、この師匠であるお父さんからこう教わってきたものなのか、自分でいろいろ研究してこの骨を使ったらいいんじゃないかと思ったのか、どちらなんですか？なんかこの体の型の中の技の使い方があるんですけど、まあ抜き手もですねあるんですけど、海外にですね指導するようになってからですね、
本当195センチ、130キロとかさ、23歳とか、もう一発で殺されるだろうなっていう人たちとですね、やっぱ DNA が違うので、力では勝てないなと、重さもあるので、そこでどんなして空手を伝えるかって思った時に、やっぱ自分も鍛えてですね、それと、体の使い方を技にして力に変えていくとか、体の部位をですね、でダメージを与えるとか受けるとかってね、その感覚を意識して伝えるようにしたらちょっとついてきてくれるようになってですね、海外の方もですね、やっぱ先生が、そして父親だったり祖父だったりするので、先生の息子だから、黒を締めてるんだろうとかって、そういう見方もされてた時もあったので、そこをなんかちょっと実力というか、この伝えてついてきてもらえるようにっていうのを工夫しながらいろいろ研究して、技の開催だったり体の使い方だったりっていうのをやってましたね。逆にこの必要に迫られて、工夫、創意工夫したっていうことなんですかね。そうですね、やっぱり武道ですので、この野郎っていう気持ちがないとですね、強くならないと思うので、見とれよみたいな、狙っとかないとですね、どっかで。そうですね、なるほど。なんか他に質問ある人いませんか？鍛えてれば、青技にはならなくなるんでしょうか？なりますよ。なるんですか？やっぱり。そうですか。みんななるじゃないですか。なりますよ。まあね、スーパーヒーローとかじゃないからね、人間だからやっぱそれはあるんですよね。石橋先生も見て、こんだけいや青くなったりしますよ。でも僕も確かに気持ちいいわけじゃないから、叩いてる時はやっぱり。やっぱりちょっとね、そういう衝撃とか痛みはありつつ、最初はポンってやったら痛くてもこんなの何回やるんだよと思ってたのが、ちょっとね、少しずつですよね。ちょっと一回ついていくと思います。このアイアンフィスト。いや、そんな。これを砂袋だと思って。いいんじゃないですか。少しずつ。どうですか。溝落ちはやばいですよね。思い切りです。思い切り。ダメだ。すごい。三鎮で腹圧を鍛えると、腹圧かけて結構殴っても効かないので、思い切りです。遠慮しないで。八木先生、それぐらいにしといた方がいいですか？なんでかっていうと、俺だったら聞かせられるあの辺の人たちがね、あと何人も並んじゃうから。でもやっぱりどうでした、優勝さん、この三鎮で腹圧をっておっしゃってましたけれども、お腹をっていう呼吸法だったんですね。でもちょっとなんか弾かれるというよりなんか吸収されてるような感じがする。中に。でも私は分かるんですけど、軽くついてくれてます。いや表面的な突きでした。入れる突きではなかったのは分かってますけど、それやっぱり三鎮のはーとかっていう呼吸法はとってもお腹が強くなりますね。なるほど。今三鎮の話が出たところでですね、じゃあ八木先生と一緒に三鎮を習うっていうのをね、やりましょう。なんかどうですか？そうですね、呼吸法だけなんで。一緒に並んでね、誰でもやる。鼻からゆっくり長く吸ってですね、無理なんですけど、鼻から吸って、させて吐き出すように。いいエネルギーを出しそうですね。自分の中からこのいいエネルギーを悪魔払い。じゃあ、どうぞ。じゃあ皆さんすみません、右足を前に、左足後ろでこう構えましょう。左手を引いて、左手をついて受けるっていうのでやってみましょう。ゆっくりいきます。はい、1。2、右いきます。3。次もっとゆっくり長く吸います。4。やめ。どうですか？汗かきます。社長、ここになんか
道場開けそうな感じですね、もうね。なんかねさあここで公開収録のために場所を貸してくださった三ツ星グローバルの木村社長にお店のこととぶどう着に対する思いを聞いてみましょう。4月にオープンさせていただいて、まだまだこれからという状況ではあるんですけども、僕らもですね、こんだけ自社のラインナップを全て並べたことなかったんですね。で、結構城の中にもいろんな城があるんだなとかですね、形も全部違うんで、そういうところを楽しんでいただけるかなというところと、競技空手、伝統空手いろいろあるんですけども、弊社実は70年前から空手技法制しておりまして、職人っていうのはもうずっとその技術を受け継いできております。なので、競技空手系の形、伝統空手系の形、オーダーメイド全部受けたまることができますので、おそらくかなり満足度のいく一着をご提供できるんじゃないかなと思ってますので、ぜひ今日もね、終わってからいろいろ見ていただいたら嬉しいなと思いますし、この間すごく感動していただいて僕も嬉しかったので、ぜひお二人の先生にもちょっとこれから空手技プロジェクトとしてもちょっといろいろ撮影させていただけると嬉しいなと思っておりますので、よろしくお願いします。はい、ぜひ皆さんもチェックしてみてください。はい、ありがとうございました。タカさん、空手着っていうのはやっぱり昔の感覚でいうと分厚くて、ちょっと洗ったりするのもすごい大変だっていうイメージがありますけれども、こちらのね空手着はまたいろんなバージョンがあるということでね、タカさん、最近はね、特に全空連というかね、そっち系は組手のね、道着なんかものすごい薄いんです。僕も昔の選手だったんで、最近のね、こちらのお店お邪魔して、最近のこんなに軽いんですかってびっくりしてね。それあと片用は片用でいろんなやっぱり厚いのからちょっと中厚とか、あともうちょっとなんだろう薄いやつとか、いろんな種類があって、で型はどっちかというとやっぱりちょっと厚めの方がパッとこういう音がね、なんていうかなるというか。やっぱり一日店長やった方がいやお願いしたいですね。あと木村社長ね、こちらねサンリオとねコラボして、サンリオのねキティちゃんとかいろんなキャラクターのグッズがあってすごい人気なんですよね。これも実は、空手、柔道、合気道、剣道とそれぞれコラボさせていただいてまして、みんなそれぞれの道着を着てるんですね。でこのオリジナルキャラクターっていうのもサンリオさんの中でも結構珍しい。この前沖縄で、県立武道館で大会があって、社長がT シャツとか空手着を販売に行ったんで、僕も面白そうだな、撮影しますよって言ったら、もうこのサンリオのもういわゆる女の子たち、選手たちと保護者の方々、お母さん、もうすごかったですね。こんなにインパクトあるんだな。今ちょうどお子さんの世代とお母さんの世代と両方ブームが来てます。そっか、キティちゃんってそうですもんね。そうなんですよ。年代的に。ということでですね、今後も、黒帯ワールドはこちらの三ツ星グローバル浅草店で公開収録を続けていこうと思いますので、ぜひ見に来てください。さあこれからも定期的にここ三ツ星グローバル浅草店で黒帯ワールド YouTube の公開収録を開催していきますよ。次回は1月18日日曜日13時から、空手道金沢日和さんと少林寺拳法鳴海美桜さんが出演。ぜひ見に来てね。Everyone is a hero in 黒帯ワールド。黒帯ワールドでは誰もがヒーロー、もちろんあなたも。それではまた黒帯ワールドでお会いしましょう。はい、ありがとうございます。